ご指導、東北経済フォーラムで大統領とお目にかかれて嬉しく思います。作業に対して日本の自治に対してトリガ大統領には日本からさまざまな要人が中国を訪問した際、時間を割いて面会をして緊密に発展していただいているというお願いを申し上げたい。現在、両国は戦略的パートナーシップに戻す今後も幅広い分野でトリガ大統領をしてい